明日ですよね。はい、大人3名様ですか。そしたらこちらから一つ、あ、はい、お取りください。じゃあ、一番端っこで。はい、じゃあそのまま失礼、はい、お進みください。こちらで LL タイプを出ます。袋を両手に入れます。座りますか、立ちますかと言われればどちらを。おお、もうオバハンなんです。座ります。あ、よかった。はい、はい、カバンこちらで。あ、はい、よいしょ。はい、じゃあ、はい、中身ここに出した。なるほど、はい、ありがとうございました。じゃあそのままこちらでも、こちらでしてる手袋もあちらでも捨てられます。はい、そして、はい、鉄の棒を持ってこれを なるべく落とさないようにコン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 、微妙な力こんなぐらい、どんどん砕いていけば、はい、おだんだん砕けていきますね。これが砕けない。そうそう、これがまあまあ一回砕ければこう連鎖的に。あ、なるほど。地道に続けていく。ある程度になったら吸ったり。ああ、なるほど。という感じ。はい。で、これをその漆に、漆と水玉でて、この強度を増そうと。ほお。ということは、私のこの砕いたのが残っていくわけですね。なるほど。どこまでお伺いしていいのかわかんないですけど、いつ頃完成というか。26年秋では3年半後も。目処は立ったんだ、ええ、ね。あ、よかったですね。じゃあ、ね、うん。ね、またその時にね。ええ。私が乗ったんだな。そうそうそう、自分のがのね、塗られてるんだって。修理場の仕入れになってるんだ。ねえ。せっかくこれやったんだから、また来なきゃ。今中に入ると。うん。基礎工事が見えますね。だから逆に言うと今しか見れないですよね。もう完成しちゃったら絶対そんなの見れないですもんね。中庭にね、木材装飾、木材加工の模様も見れます、ね。ああ、なるほど。この400円を叩いてみると安い。うん。ね。だから逆に言えば本当に滅多に見れないものを見れる。あ、もう早いですね。早くももうこんな状況になってきました、ね。ただね、なんかでかいのが何個か下に落ちていた。ああ、なるほど。もうちょいですね。もうちょいですね。いい出来栄えですかね。ありがとうございます。じゃあこれはこれを、あ、また受け今のところね、まま、はい、手袋も向こうで。あ、はい、すみません、ありがとうございました。頑張ってください。はい、お疲れ様です。じゃあこちらですね。はい、はい、だいぶ細かくなりましたね。え、でもちょっとこちらから撮ったらやりやすい。あ、こっちからね。はい、よいしょ。ああ、もう満足でございます。はい、こちら修理場正殿の柱を支えた石なんですけど、はい、ちょっとでかいのではい、はい、ありがとう。はい、はい、はい、あ、まあ症状まで参加賞です。はい、ありがとうございます、はい、いい記念になりました。はい、どうぞ頑張ってください。はい、ありがとうございます。
どうしたの？うん？どうしたの？